デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。今日は、Dyson DC08のモーターとフィルターを交換する方法について説明します。まず最初に、必要な工具を用意しましょう。必要な工具は、プラスドライバー、トルクスドライバー、フィルタークリーナーです。これらの工具を使って、作業をスムーズに進めます。最初に、掃除機の電源を切り、電源コードを抜いてください。安全のために、必ずこのステップを忘れないようにしましょう。次に、掃除機の底面にあるネジを外します。プラスドライバーを使って、4つのネジを取り外してください。ネジを外したら、底面カバーを慎重に取り外します。この時、カバーが引っかからないように注意してください。カバーを外したら、モーター部分が見えます。次に、モーターを固定しているネジを外します。ここでもトルクスドライバーが必要です。モーターを取り外す際は、周囲の部品に注意を払いながら慎重にいってください。モーターが外れたら、古いフィルターも一緒に取り外します。フィルターは掃除機の性能に大きく影響するため、定期的に交換することが重要です。新しいモーターとフィルターを取り付ける準備ができたら、まず新しいフィルターを取り付けます。フィルターをしっかりと固定した後、新しいモーターを取り付けます。モーターを取り付ける際に、ネジをしっかりと締めることを忘れないでください。このプロセスが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。私たちの専門家が自宅に訪問し、作業を行うことができますので、安心してご利用いただけます。すべての部品が取り付けられたら、底面カバーを元に戻し、ネジを締めます。最後に、電源コードをつなぎ、掃除機が正常に動作するか確認しましょう。これで、Dyson DC08 のモーターとフィルターの交換が完了しました。もし、修理前の見積もり提供が必要な場合は、お気軽にご相談ください。電話不要、移動不要で、私たちがサポートいたします。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。